はい、皆さんこんにちは、マガです。今日は先週の続きですね。今北九州に来ました。今積み込みが終わったので、これから石川に向けて帰るとこでございます。ということでやっていきましょう。はい、そんなわけでね、今出発がやっとできたよということで、ちょうど今10月26で、メジャーリーグがね、今日から開幕、ドジャース・ヤンキースを見てたんですけど、いやーすごかった。9回裏2アウト満塁、3対2でね、ドジャースが負けてたんですけど、まさかのフリーマン初球満塁ホームランね、ちょっと熱い試合でございましたが、いやーすごかった。ということでね、若干野球を見たかったんで、のんびり積んだ後止まって見てたんですけど、普段あんまり野球に興味はないんですけど、サッカーとかもそうなんですけど、ああいうなんかワールドカップとかさ、そういうのだけちょっと見ちゃうよね。いや面白かった。ちょうど今ね12時40分ですね。こっから、830キロあるということで、あ、黄色になる、怖い怖い。まあ北陸に着くのは日がまたいちゃうかな、確実にまたぐ気がしますけれどもね。まあでも頑張って帰らないと、マラソンがあるんでね、交通規制で会社帰れなくなっちゃうんで、頑張って帰っていきます。このまままっすぐで変なトンネルを通って行く感じだね。あんまりね、北九って初めて来たんですけど、なんかこう道も広いし、割と住みやすそうな街だなって印象でございます。若戸トンネル、最初ね、看板が緑色だったんで、お金取られるのかなと思ったんですけど、無料でした。ちょっと赤になった。よし、なんとかね、天気は晴れてくれた。鼻がムズムズする、申し訳ない。こっからね、都市高速ですね。
まあ、来る時も持ってきたんですけど、道が分かんない、初めてだから。これどうすんだろう、まっすぐでいいのかな。右方向って書いてあるの、都市高速ね。看板あるかな。ああ、まっすぐ右になっちゃいけないってことかな。よくわかんないよね、道がさ。右行っとくか。これがなんかまっすぐっぽいよね。都市高速って書いてあるもんね。まっすぐ行けば自然と都市高速になるんだな。右方向です。ここからね、都市高速およそ1キロ先料金所です。どうしようかな。今日は関門海峡を渡るまでぐらい取れたらいいかなと思うんですけど、これ九州の都市高速とかほぼ走らないからな、全く分からんっていう。とりあえず料金所。まもなく料金所です。なんか料金所がよく、まっすぐは現金ってこと。この左が ETC なの、これ。なんか色がおかしくなってて、俺けど1000円らしいです。おお、駅がある横に。なんかすごいよね、独特だよね、都市高速なのに普通の高さっていうのが。だいたい高架みたいになってんのにね、普通の道路と変わんない高さの都市高速ってすげえ違和感がある。オブジェじゃないか、工場のああいうのはすごいかっこいい。夜綺麗なんだろうね、きっと。何の工場か全然わからんけどね。この右のホテル、岩国かどっかで見たことある気がする。このレインボーが印象的な。まっすぐだね、左にラウンドワン。右の絵タワマンかな、あれ。結構北急ってこう高いマンション、ビルがすごい多いんだなって印象が。もうちょっとなんか 2,3 階建てのアパートが多いのかなと思いきや、結構高層マンション、ビルが多いです。
これは右車線、右だね、まっすぐ。文字だもんね。すごいよ、ね、工業地帯が。でも北九州は規模が半端ない。車がいないもんだね。ここまで、今日土曜日なんだけどな、こんなにいないもんなんすか、都市高速。これが正常なのかわかんないけど。なんかもう夜中かっていうぐらい車が少ないけどね。下道は結構いるんですよ。多分下走る人の方が多いんだろうね、きっと。およそ2キロ先、左方向90度、八幡インター、文字インター、文字、八幡、篠崎北出口方面です。でもこう、都市高速も道幅が広くて走りやすいね。すっげえ都会じゃないですか、こうやって見たら。なんか、どこにも似てない景色だよね。大阪とも違うし、ちょっと神戸っぽいけど違う。難しいとこだよね。ちょっとどこだろう、早稲田とかあの辺っぽい景色でもあるけど、なんか違うよね。どこにも似てないような雰囲気がありますね、北九州。個人的には住みやすそうな程よい都会、金沢よりも全然都会なんですけど、住みやすそうだなって勝手なイメージ。でどうすればいいんだ。文字左の右ね、OK。こんだけ車が少ないからさ、焦ることもないよね。左だね、下関門司方面だから。ここ、全然車来ないもんね。分岐とかも走りやすいよね。ただ道が良くはないね。ボコボコだね、結構至る所。この先しばらく道なりです。で道なりなの。道わかんねえ。もうずっと方角的に後ろが山口方面だと思ってたけど違うんだね、なんか。
応まだ都市高速なのかな。ほら、すげえマンションいっぱいないですか。すごいよね。古い感じのビルは多いけど、新しめのビルってそこまでないような気もするけど、あのこの左とか多分新しいんだよね、多分割と。この右のビルとかもなんか新しそうだね。すごいや。なんか右にドームがあるわ。分ぐらいで文字なんだって。もう山の上のあれ何なんだろうね、旅館とかかな。どうやって行くんだろうね、あそこ。何か全然わからんけど、ちょっと見てみる。何も書いてねえ。自衛隊とかあるっぽい。数が九州。パーキングあるんだね。トラック止まってるじゃん。パーキングだな、この作り。トンネルを越えると一気に田舎になっちゃったね。山山山だ。
が多いのかな、多分。すごいとこにみんな立ってるもんな。神戸張りに坂道だらけな住宅街な気がする。海峡が見えた。結構遠いんだな、まだ。合流めっちゃ来るんだろう。で止まるの。最近合流がこう、俺は譲りたい人なんだけど遅いからね。なかなか噛み合わないことが非常に多い。道路の横ギリギリに家が建ってるもんね。すごいよね、なんか異様な光景。わ、左のマンション怖そう。開きまくってるもん。文字まで 1.2 キロ。都市高速でこう左側に路肩があって止まれるっていうのはいいよなって思います。まあまあ首都高とか名古屋高速だとあんなのつけても出られなくなっちゃうけどね。道が昨日はね、あの関門海峡工事しててめっちゃ渋滞してたんだよね。さ
すがに今日は土曜日、土日はねやってないとは思うんですけど、そしてせっかく通るのに天気が微妙っていう。でどっち左だと思うんだけどな、俺。出口って書いてある。あ、出口じゃない、山口か。うわ、なんか視力悪くなったのか。左だよ、山口だもん。山口が出口に見える。山口方面です。こっからね、九州自動車道になるのかな、多分。下関まであと8キロなんで、もうすぐあれだね、関門海峡になる。とりあえず今日はそこまでかな、動画は。時間ぐらいかかるのか、帰るの遠いな。でも頑張ろう。11月11から車線規制だから今日は多分大丈夫なんだな。とりあえずこのまま今日はどこだ、福山、福山のわサービスエリアまでたどり着けないな。一回休憩しなきゃいけないのか。あ、福山のサービスエリアで宇佐美に行かなくちゃいけないって。ちょうど毎回ね、九州行った帰りそうなんですけど、福山のサービスエリアによって、あそこねマクドがあるんですよ。でいつもマクドナルドを食うって言うんだけど、今日土曜日だから人が多そうだからやめようかなと思ってたりもするんですけど、まあ、その辺はちょっと適当に。ここから福山まで3時間50分って書いてあったもんな。きついよ、走れないよね。4時間で着いてた記憶があったんだけど、
福山の手前までしかとりあえず行けないね。おお、すごい、鹿児島ナンバーの K だ。どこまで行くんだろうか。遠いな、佐世保も。長距離移動するときってトンネルとかめっちゃあるからさ、オートライトがすごい楽でいい。さあ、そんなこと言ってる間に、関門海峡やってまいりました。でも関門海峡ってすっげえ短いんですよね、瀬戸大橋とかと違って。すぐ終わっちゃうんでね。さらば九州ということで、次はまたいつ来るかわかんないけどね。曇りなのが残念。これずっとまっすぐ走っとかないと確か左車線がなくなるんだよね。知らなくて左走ってて詰められてブレーキ踏んだ記憶があるから覚えてる。さあ、本州に帰ってきたよということでね、関門海峡も終わり。ここから山口県下関市ということで、今回の動画はここまで。せっかくね九州来たんで、九州の都市高速ってね、多分あんまり動画に出したことなかったと思ったんで動画撮ってみました。はい、僕は今から頑張って北陸まであと800キロ帰りたいと思います。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。バガでした。バイバイ。